2019年から2020年のシーズンの演奏会を振り返ると、さまざまな思いがよみがえります。皆様の温かい拍手と大きな花束に囲まれた演奏会では、数多くのお祝いや賛美の声をいただきました。しかし振り返ってみると、春節の頃からコロナウイルスの戦いが始まり、非常に厳しい試練に耐えてきました。コンサートホールは閉鎖され、リハーサルホールの門もひっそりと閉めざるを得なくなりました。それでも命の儚さと孤独の痛みを感じながら頑張ってきました。パンデミックの中、最前線で戦っている人たちを目前にして、音楽のか弱さを意識するとともに、音楽は限りないエネルギーを人々に与えるということも実感しました。音楽の力は非常に大きく、音楽は止められることのない感情の川であり、孤独と悲しみの中では命の泉です。アメリカのメラのカルチャルパフォーミングアーツは、従来の方法にとらわれず、インターネットプラットフォームとクラウド放送の力を通じて英雄的な交響曲を演奏しました。最初のクラウドコンサートは全世界で数十ものライブ放送プラットフォームで放送され、なんと何十万回も視聴されました。風と寒さで落ち葉を吹き飛ばした後には、2020年から2021年という新しい音楽年度のスタートです。そしてこのシーズンは間違いなく特別なシーズンになることでしょう。あまりにも心に深く刻まれた2020年でしたが、私たちの音楽に対する深い思いこそが、メラのカルチャルパフォーミングアーツに新しい息吹を注ぐことになるでしょう。このような大きな志と情熱を持って新しい音楽シーズンが始まります。新しい音楽シーズンのオープニングセレモニーでは、上海国立オーケストラ主席をはじめ、中国の主要な音楽学院の教授、中国の国立芸術グループのソリスト、中国国立オーケストラの主席やソリスト、皆様のご協力のもと、チャイニーズニューミュージックフェスティバル新年2個音楽会をお送りいたします。明日がより良い日となるよう思いを込めて、春の花と題したニューイヤーコンサート、音楽の共演を特別に企画いたしました。大人気で毎年恒例のイーグルフライングドラゴンと題したニューイヤーコンサートは、今年もメラのカルチャルパフォーミングアーツとイーグルメディアの協力のもと、皆様にお届けいたします。音楽の大会に足を踏み入れ、音楽のある生活を一緒に楽しみましょう。そしてメラノの第5期をぜひお楽しみください。